はい、どうも皆さんこんばんは、モシンです。今日もですね、仮想通貨のビットコイン、イーサリアム、XRP、その他注目アルトコイン、今日は5銘柄、そしてドル円の状況を見ていきたいと思います。今日が2024年の4月8日月曜日、今が16時23分を回ったところです。いやー、ついにビットコインがまたですね、7万ドルを突破しています。今が7万130ドル。一旦落ちていてヒヤヒヤしていた場面もあったわけですが、しっかりですね、そこから底固めをして今上昇してきているということで、非常にいい滑り出しをですね見せているのが今のビットコイン市場となっています。今日の動画では今この強さの要因だったりとか、あと今後もう約ですね2週間ぐらいに迫ってきたビットコインの半減期、今回の半減期に関してはやっぱりビットコインの現物 ETF っていう存在があるので、もうすでにね供給量が非常に絞られてきてて、もしかすると今回の半減期って前回のようなこの爆上げのようなフェーズがもしかしたら起こらないんじゃないか、そんな分析もされていたりするんですよね。今本当に長期的な視点に立っていろんな可能性を考えていくっていう非常に重要なですね場面だと思うんですが、まだまだ続伸する兆候はあるのか。いつも僕が見ているインジケーターも今日はですね一緒に見ながら、皆さんと一緒に楽しく分析していきたいと思います。このチャンネルでは仮想通貨関連、それから世界経済の動向をピックアップして相場分析と戦略構築をやっております。毎日注目銘柄をピックアップして分析したりしていますので、ぜひポチッとチャンネル登録をよろしくお願いします。で、これから仮想通貨始めたいという方に関しては、僕も実際に使っているおすすめの取引所を以下の概要欄にいくつか載せております。現物から始められる方はバイビット、ビットゲット、この2つから始めるのが一番おすすめです。今ちょうど2つともキャンペーンをやっておりますので、もし興味のある方は以下の概要欄チェックしていただければと思います。それでは今日の仮想通貨資料の動向を見ていきたいと思います。はい、1点だけお知らせで、僕もよく使っているビットゲットなんですが、今新規登録で6000円相当のボーナスをもらおうというキャンペーンをやっておりまして、一応あと6日間のですね予定となっています。超簡単なタスクをこなさないといけないんですが、まあもうこれ余裕でこなすことができるタスクになっているんですが、これだけで6000円相当のボーナスがもらえるということで、もし興味のある方は以下の概要欄からですね、チェックしていただければと思います。ちなみにビットゲットが出しているビットゲットウォレットで BWB トークンというのがですねエアドロップされるということが発表されていまして、僕の紹介リンクを入れていただくと無料で50ポイントゲットできると、そういったキャンペーンもねやっております。もう手順に関しては以下の3ステップでですね、簡単にポイントをゲットできます。まあ、そこからさらにエアドロポイントを稼いでいくということもできますので、これも合わせて期限が迫ってきていますので、もし興味のある方は以下の概要欄しっかりですねチェックしていただければと思います。はい、今日の仮想通貨市場はビットコインが1065万ということで 1.1% の上昇、イーサに関しては52万2000ということで 1.5% の上昇となっています。まあ、その他通貨見ても今日のところはアルトコイン市場、まあいい感じのですねスタートを切れているんじゃないかということで、まあ、軒並み上昇しているという感じですよね。まあ、その中で同時だったりとか、あと僕が直近注目しているあのトークンがどんな状況なのか、今から買っていいのかっていうところも含め、今日はテクニカル分析でしっかり見ていきたいと思います。じゃあその前に株式市場の動向から今日も見ていきたいと思うんですが、今日の日経平均に関しては 0.9% の上昇、 39,347円ということで反発してきましたね。一応先週の金曜日雇用統計が発表されましたが、この雇用統計がまたね強かったんですよね。非農業部門雇用者数に関しては市場予想を大きく上振れしたんですよね。まあ、一方で平均時給は予想通りぐらいだったということで、まあ、雇用に関しては引き続き強いという傾向が見られたんですよね。で、ここ最近の動向を見ていくと、やっぱりいいニュース、アメリカ経済が強いというニュースは悪いニュースだっていう風に取り上げられたりとかして株価もそれって下がっていたんですけれども、先週の金曜日に関してはアメリカの株式市場軒並み上昇してるんですよね。まあ、本当に今ねこういった経済指標の見方が非常に難しくなってきていると、まあ、その中でも結構力強い信念というか上昇へのこう期待感っていうのは感じられる状況なんじゃないかなという風に思っています。まあ、そういった反動もあって今日の日経も買われたんですが、今週に関してはまた超重要な経済指標発表があります。はい、それが4月10日水曜日21時半ですね、3月の消費者物価指数 CPI が発表されます。これがどんな予想がされているかっていうところ、今日のブルーバーグでも出ているんですけれども、3月のアメリカの CPI 緩慢な鈍化を示す見込みだということで、まあ、これまでインフレがいい感じで、まあ、鈍化してきてはいるものの、そのペースが緩やかになるんじゃないかっていうことで、まあ、直近では FRB の高官たちが利下げに対して慎重な姿勢を取るようにちょっとね変化してきてるんですよね。これがね確か先週ぐらいからちょっとタカ派的な発言をするようになったので、もしかすると先週の雇用統計も含め今回の CPI も含め良くない結果が出ると事前に思っていたんじゃないかなってちょっと僕はね思ってます。まあそれをちょっと価格に織り込ましておこうと、事前にですね株価を落としたくないということが、まあ、なんか裏側としてあるんじゃないかなと思ったりもするんですけれども、まあ、一応今予想されている数値としてはコア指数が前月比 0.3% の上昇、総合指数も同様
用の伸びが予想されていると。前月に関しては 0.4% だったので、まあ、いずれにしてもこの CPI 市場にですね大きく影響を与えてくる可能性もちろんありますので、しっかり警戒をしていただければと思います。じゃあここから仮想通貨関連のニュースを見ていきたいと思うんですが、ちょっと今日違った視点からですね入っていきたいと思うんですが、中央集権型の取引所、まあ、バイナンス、バイビット、ビットゲート、いろいろありますけれども、ここの仮想通貨取引高は2024年3月、先月ですね9兆ドルを超えて過去最高になったというところがですね今日のニュースで出ているんですよね。 CC データっていうところがですね解説している調査レポートによると、2024年3月には仮想通貨取引活動が顕著に増加していると。集中型取引所はスポット取引とデリバティブ取引の両方で過去最高を更新したということなんですよね。まあ、これ現物市場のデータなんですけども、2月から明らかにまあ倍ぐらいになっているということで、やっぱこう3月非常に盛り上がったと、まあミームコインの熱もあったというところもですね背景としてはあるんじゃないかなと思うんですが、まあ、いずれにしても半減期を前にですね結構盛り上がってきているっていう動向は確認されているんじゃないかなと思います。じゃあ機関投資家どうなんだっていうところ気になると思うんですが、機関投資家がメインでね、デリバティブで使っている取引所、シカゴマーカンタイル取引所 CME っていうところがありますけれども、ここも、この3月にですねデリバティブ取引高は 60.6% 増の1550億ドル、同プラットフォームの史上最高額を更新したということなんですよね。まあ、これに関してはやっぱりビットコインの先物、ここはですね牽引しているということが言われていまして、まあ、機関投資家も結構ねこの仮想通貨市場に注目しているということがデータとして現れています。まあ、もう一つ言うと、この CC データのレポートの中では、ビットゲットがですねめちゃくちゃ目覚ましい成長をしていると。デリバティブの取引高でいくとバイビットを追い抜いたというところがですね今日の記事で出ていますね。まあ、とにかく現物 ETF の兼ね合いもあって3月に関しては盛り上がっていたということは一つ言えるんじゃないかなと思うんですよね。そんな中ビットコインのクジラに関しても結構蓄積をしているということが言われていまして、まあ、先月のデータですが月に9000万ドルぐらいをですね蓄積したんじゃないかということが今日、海外のニュースで出ています。まあ、特に今年に入ってから資本力の高い投資家、いわゆるクジラがですねビットコインを蓄積しているっていう動向はずっと続いています。それが顕著に現れているのがこの3月だということが言われています。まあ、過去のサイクルからいくとやっぱり半減期以降ビットコインの上昇フェーズが訪れるというアノマリがありますので、それを前に今のうちに買っておこうというふうな市場心理にですねなっているんじゃないかなと個人的には思っています。まあ、そんな強い仮想通貨市場を演出してきたのは間違いなくビットコインの現物 ETF が大きな影響を与えているっていうところはあると思うんですよね。その中でやっぱり懸念されていたのがこちらでして、まあ、GBTC グレースケールの BTC を売却している人たちがいると。例えば破産したジェネシスだったりとか FTX なんかも売却を続けているという報道があったりするんですけれども、一応ジェネシスに関しては GBTC の召喚を完了したということが昨日のニュースで明らかになっています。ちなみにその売却益で 32,000BTC をまた買ったと。これ面白いですよね。まあ、それだけビットコインに対してはですね強気な視線を送っているということなんですが、一つこのジェネシスがですね売却活動が終わったということはいいニュースなんじゃないかなと思います。ただそうは言っても GBTC まだまだ保有している企業たくさんあるわけで、まあ、このペースでいけばどの辺まで GBTC のこの売り圧って続くのか、ここちょっと気になりますよね。これ海外のニュース見ていくと、このまんまのペースで売却され続けていけば今年の7月頃には GBTC は空っぽになるんじゃないか、まあ、全部売却されるんじゃないかっていう話をしているんですよね。まあ、ただ 100% 全て売却されるっていうことにはならないだろうと思いますし、ブルームバーグのアナリストの方も、私の推測ではここから資金流出は鈍化していくだろうと、まあ、かなりの量売られたので、で直近の動向を見ていってもその流出ペース低くなってきていますので、まあ、そろそろこのあたりからですね売り圧も減少していくんじゃないか、まあ、そんな話をしているんですよね。これがビットコインの現物 ETF の流出流入状況なんですけれども、まあ、ちょっとね、3月の後半あたりに流出が続いた時期もありましたが、今のところまた流入にですね転じてきているという状況がありますので、まあ、こういった動向がやっぱり今の価格を支えているということは十分にですね考えられるんじゃないかなと僕は思っています。はい、そんな中で半減期をもう2週間後ぐらいに控えているわけなんですけれども、まあ、いろんな方が半減期以降投資家にとってゴーサインになる可能性があるということを言っていますよね。まあ、コインベースのレポートでも4月後半ぐらいから大きく上昇するんじゃないかっていうことが言われていたりとか、まあ、様々な専門家が半減期以降の価格上昇に期待を寄せているという状況が一つあるわけですよね。まあ、そんな中で先週もね同じような記事を取り上げさせていただいたんですけれども、コインデスクの2日前の記事見ていくと、ビットコインの現物 ETF の強い需要が半減期の潜在的な強気ラリーを潰すんじゃないかということを言っています。まあ、これまでビットコインの4年サイクルって半減期によって流通量が縮小して、それによって希少性が上がって、価格が上昇していく、まあ、そういった流れがあったわけですよね。ただ今の状況を見ていくと、もうすでに現物 ETF によって市場の供給量が絞られているわけですよね。そこからいくと今回の半減期による供給量の低下、そしてバブルが起こるっていうサイクルはもう起こらないんじゃないかっていう話なんですよね。まあ、もちろんだからといってビットコインがもうずっと下がっていくっていう話ではなくて逆ですね。ずっと顕著にこう成長していくっていう風な、まあ、ゴールドのような推移をですね見せるんじゃないかっていう風な分析をされている方
方がちらほらね、直近では出ています。なのでそういった可能性も考えながらどこで利確していくかっていうところは今回のバブルではですね非常に難しい選択を迫られてくるんじゃないかなというふうに思っています。まあその中で僕もですね今回のバブル一番重要なのは利確だと思っていますので、まあ例えば僕がアルトコインをしっかりね利確して、どんな戦略で利確したかとその時はしっかりですね皆さんにお届けしていきたいなというふうに思っています。はい、今のところ僕がですねいつも見ているワンイヤーのホドルウェーブこれを見ていくともういい感じで上昇トレンド継続中というところが出ています。グレースケールが直近出したレポートではビットコインのこの強気相場今だいたい半分ぐらいのところまで来たんじゃないか、まあ、中盤戦じゃないかみたいなことを言っていたんですが僕もまさに同じ認識です。っていうのもこのデータを見ていただくと1年以上保有されているビットコインの割合ですねこれもずっと上昇してきたんですがここ最近一気に減り出しました。これは新規の保有者が非常に増えてきたっていうところが現れています。それとともに価格が一気に上昇しだした。この流れっていうのは過去ずっと繰り返されてきている動きですのでここから見ていかないといけないのはこのワンイヤーのホドルウェーブがどこで停滞しだすかですね、どこで下げ止まるかっていうところを見ていくということが重要になってきます。なぜかというと過去に関してもワンイヤーのホドルウェーブが横ばいを継続した時にビットコインの価格がピークをつけているっていう動向があるわけですよね。もしかするとそういった動きにならずにずっとね上昇していくっていう流れになるかもしれませんが一つこの指標に関しては重要視していますのでこれも定期的にですね皆さんにお届けしていきたいなというふうに思います。最後にビットコインの板の状況なんですけれども今また買い板がですね直近厚くなっていますね。まず売り板から見ていくと$71,800付近が厚くなっています。それからまあ$72,000付近が厚いですかね。一方で買い板見ていくとまあ大体顕著に厚くなっていますが$69,000とかあとはまあ$70,000付近ですね。ここの買い板も結構ね、直近の中では厚くなっているんじゃないかなと思います。こういった外部環境を踏まえて今日の相場分析入っていきたいと思います。はい、じゃあまずはビットコインの日足から見ていきたいと思います。ビットコイン今の価格$77,080ということでついに来ましたね。いい感じでこの三角持ち合いを上に抜けようとしているというところまで来ています。まあ、やっぱり直近の動向を見ると非常に強かったですよね。特に4時間足では、まあ、先週末にこの移動平均線の完全密集のポイントを上に抜けました。ここからやっぱりね下の支えもあって一気に上昇期待が高まったということが言えるんじゃないかなと思うんですよね。まあ、4時間足レベルの短期的なこういった移動平均線の支え、それから日足レベルにおいてもこういった安値をずっと切り上げてきたっていう動向が、結構ね市場のトレーダーからは好感されているんじゃないかなと思うんですよね。そんな中この三角持ち合いというところに関しても市場のトレーダーかなりですね意識されていると思いますので、この上昇から一気にですね直近高値、まあ過去最高値ですね$73,600付近、これを試しに行く可能性全然あるんじゃないかなというふうに思っています。まあ特にこれですね週足とかで見てもまあ思いっきりここまでね、上昇してきてるっていうところは一目瞭然なんですが、ここ最近まあ停滞する中でも下髭をものすごい伸ばしてきたんですよね。なので下には落とさないよっていうところがこのローソク足見るとまあ一目瞭然でわかるという状況なので、やっぱりこの上昇して横ばいの時にこういった下髭が出ているっていうことはやっぱり上昇継続だということで、まあ強気にですねまあ見ていってもいい状況なんじゃないかなと僕個人的には思っています。はい、それからイーサに関しても今日は反発しましたね。$3,470ということで、まあまだですねこの以前から重要だと言っていた3550付近のこの抵抗ラインですね、これをまだ上には抜けていないものの直近下に下がった段階でこれ3000ドルまでいかなかったんですよね。ここで下髭をバンバンつけて下げ止まったっていうところもあって、結果的には安値を切り上げたという動向になりました。やっぱりこれ強い時の動き方ですよね。まだここの抵抗ラインをしっかり抜けるかどうかっていうのは現時点でわからないですけれども、次の上昇でこれを抜けた場合はこの下落が騙しというふうな判断をされてまた一気にですね続伸していくっていう流れになる可能性も十分に考えられるかなと思います。はい、今のところは短期的な動向も踏まえて、まあ強い動きにですねなってきつつあるんじゃないかなというふうに今のところ思っています。それから XRP ですね、今日 XRP に関しても反発していて60セント付近、まあこれに関しては言っていた通りということで特に新しい考察はないんですけれども、まあ、引き続きこの55セントから60セント付近のサポート帯がしっかり機能してて、あとは移動平均線も、しっかりねサポートとして機能しているということで、しばらく底堅く、まあ上がったとしても65セント付近の中でレンジをですね形成していくんじゃないかなと今のところ思っています。それから水ですね、水も結構直近のところは大きく下がったんですけれども、今が 1.65 ということで若干反発傾向。はい、先週末言っていたここですよね、この移動平均線なんとか下から反発して守ったんですよね。そこから3日連続でまあじりじりとですね強い状況が確認されているということなので、結局のところこの水平線はまだ効いているというところが今の市場の意識かなというふうに思っています。その中で短期的な動向を見ていくと確かにねまだ危ない状況は続いているんですけれども、一つ 20MA が下に入り込んできて相場を支えるような動きになってきましたよね。あとここの水平線もしっかり機能したというところが直近の動向で現れていますので、まずはこの 1.65 付近で底固めをしていくんじゃないかなというふうに思っています。はい、その中でまだねこの上昇平行チャンネルが崩れていないというところも見えていますので、まず一旦はですねここから反発するんじゃないかなというふうに思っています。ただしここの高値の切り上げですね、この切り上げの
上昇幅が小さくなってるんですよね。もちろんあれではダイバージェンスを形成しています。なのでまだ手放しで喜べる状況ではないと。一旦上がった相場また売り叩かれて三尊天井を形成した後に大きな下落に陥る、そういった流れになる可能性もシナリオとしてはしっかりですね考えておかないといけないかなというふうに思います。まあ、それもこれも重要視されるのはやっぱり出来高かなと思っています。はい、直近ちょっとね出来高が下がってきている傾向がありましたが、ここからしっかりですね盛り返していくことができれば直近の高値も更新して再度ですね上昇トレンドを回復していくと。はい、そのあたりがですね、直近の注目ポイントになっていくんじゃないかなと思います。まあ、長期的に現物買う方はここで一発買っておくっていうのはまあ別になしではないかなというふうに今のところ思っています。それから直近僕がちょっとね注目しているジトなんですけれども、今が 4.1 ドルということで今日のところ 7% くらい上がりましたかね。一応僕も注目最近しだしたということで、まあ、この辺でね買ったんですけれども、まあ、かなりこの水平線は強いですよね。 3.5 ドルから 3.7 ドル付近の水平線なんですけれども、まあ、過去最高値付近をずっとレジスタンスとして守ってきたラインということで、今回もそれを上抜けてからの、一気の下落、これ結構な下落になりましたけれども、ここしっかり守りましたよね。おそらくこのラインは今後もですね、かなり強いサポートラインとして機能してくるんじゃないかなというふうに思っています。今のところ出来高はそこまで上がってこないですが、これも今後ね注目されていくにつれて上がってくるんじゃないかなと今のところ思っています。まだまだ歴史はね浅い通貨ですし、あとはこのトレンドを見てしまうと、いやもうここまで上がったんだったらちょっと手が出せないなという方もいらっしゃるかもしれませんが、まだですねこれ2ドルから4ドル幅ぐらいの、まあ、狭いレンジでの動き方なんですよね。だからこの視点を変えていくっていうのは結構重要で、例えばこれが将来的に15ドル20ドルっていうところまで上がっていった時にですね、価格の推移ってこういう風な感じになるわけですよ。まあそういう風に考えていった時に、もう最悪ここは割らないんじゃないかっていうラインをどこに引くか、そしてそこからどれぐらい今上昇しているかっていうのを考えるっていうのが大事かなと思います。例えば僕で言うと、まあ、この辺の水平線、まあ価格帯別出来高見てもここがめちゃめちゃ上がってるので、おそらくこのライン、これより下にはなかなか行きにくいんじゃないかっていう風に考えた時に、このライン 2.8 ドル今が 4.1 ドルなので、まあ、1.5 倍も上がってないわけですよね。なのでまあこの辺でエントリーする、まあ 3.6、3.5 付近で買いましたけど、まあそこから考えると別に今からですね若干投資しておいても別にいいんじゃないかなっていう風な考え方で、投資することが多いですね。はい、今のところいい押し目をつけましたので、まだまだ上昇トレンドを継続していくんじゃないかなと今のところ思っています。それから同値に関してもやはりここの歴史的なライン、ここでの反発は強かったですね。今が20セントということで、完全に回復傾向になってきました。直近高値に関しては22セントということで、まずはここを試しに行く可能性が高いかなと思っています。で、同時に関しても確かに RSI はダイバージェンスを起こしているんですけれども、ちょっとここの強さが異常だったわけですよね。なのでここの上昇、次の上昇も強かったんですけれども、ちょっとこの上昇の強さに押されてしまって RSI がこうダイバージェンス気味になっているっていう考え方もできるかなと思うんですよね。まあ、ちなみにこの上昇平行チャンネルで考えた時に安値切り上げてるし高値も切り上げてるんですよね。はい、これを非常に強い時の動き方だと思っていますので、まあ、引き続き次の、抵抗ラインでいくと26セントとか、はい、そういったところまでですね目指せるような環境が整ってきたんじゃないかなというふうに思っています。はい、その上でいくと30セント付近、これがね、明確に同時の歴史の中でも非常に意識されている抵抗ラインのところになりますけれども、まあ、目先に関してはそこに向けてですね上昇を継続していくんじゃないかなというふうに今のところ思っています。それからアプトスですね。アプトスに関しては大きな調整に見舞われました。今が13.6ドル、一応この13ドル付近の水平線めちゃめちゃ重要だったわけですが、ここでしっかり反発できたっていうところで、このラインは機能しているんだなっていうところは確認できましたよね。あとは出来高直近ずっと上昇してきてたっていうところもありますので、まあ、ここからしっかりですね買い需要が起こってくるかどうか、まあ起こるんじゃないかなというふうに今のところ思っています。で、一応今回の下落幅って結構大きなものになっていまして、まあ、最高値からでいくと 35% ぐらい下がってるんですよね。これはもうね大暴落の部類に入れてもいいんじゃないかなと思うんですけども、まあそういった中でしっかり下に重要なラインがあったりとか、そういったところで買い増しを行っていくっていうのは非常に大事なことなんじゃないかなというふうに思っています。まあ、一応その下には10ドルっていうねめちゃめちゃ強い抵抗ライン、サポートラインっていうのが引かれていますので、最悪そこまで下がる可能性を考慮しながらここで、一発仕込んでいく、このラインも重要ですからね。はい、そういった戦略を立てるのは今ですね結構いいんじゃないかなと僕個人的には思っています。はい、そういった意味でいくと XAI に関してもまあ注目しているわけですが、ここのサポートラインですね、これ1ドル付近、これもね結構重要なラインとして機能しています。しっかりそこまで下げてきて、まあ若干反発に移っているわけで、この上昇がまだまだ続くかどうかっていうのは分かりません。というのもここまで結構なきつい角度で高値を切り下げてきていますので、なかなか次の上値っていうのは重たいと思うんですよね。出来高もずっと下がっていますし、ただ長期的に見たときにこういった大きな押し目っていうのが何度もチャンスがあるっていうわけではないと思いますので、まあしっかりこのあたりからですね長期的に期待される方は買っていくっていうことが非常に重要なんじゃないかなと思います。一気に買わずに定期的にちょこちょこ買っていくというところでリスクをですね押しなべていくっていうのが非常に重要なんじゃないかなと思っています。
ています。まずは直近のチャートとして、この 1.18 ですね、この抵抗ライン付近までまずは上げて、そこで抜けられるかどうかですね。ここで高値を切り下げてしまったらちょっとねまずい展開になるかもしれませんが、まあいずれにしてもこの1ドル付近は、まあ、今後割ることはなかなかですね難しいんじゃないかなというふうに今のところ思っています。最後ドル円なんですが、今が 151.8 ということでちょっと動き出した感じになってきましたね。まあざっくり言うと152円付近でずっと抵抗されてきている歴史があるんですけれども、それを突破できれば一気に急進するかもしれないと、下からは移動平均線が押し上げるような形で上昇してきてますので、まあ本当にこれもう抜けるのも時間の問題かなというふうに今のところ思っています。抜けた場合は、どこまで行くかっていうところなんですけれども、この上昇平行チャンネルで行くとやはり155円とか6円とか、はい、その辺までは十分に行く可能性はあるんじゃないかなというふうに今のところ思っています。はい、ということで今日は8通貨そしてドル円の状況を見てきました。また今日からね新しい1週間始まりましたけれども、今週も CPI があったりとか重要イベントをたくさんですね控えておりますので、結構動く週になるんじゃないかなと、ビットコインもねいい感じで三角持ち合いをブレイクしそうなタイミングになっていますので、しっかり直近の相場リスク管理しながらですね注目していただければと思います。また今週も皆さんの投資判断の材料になるような情報をですねしっかりお届けしていきたいと思いますので、今後とも応援をよろしくお願いします。ということで今日の動画はここまでにしたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。